楽しすぎるね。紡げない、観客も興ざめです。能力者諸君です。我々3人の誰が勝ち残っても彼らは全員死ぬのですから。いるものですから。ただ余興は多い方がいいでしょ。財君の案内があろうとなかろうと、最初からこの横浜で霧を起こすつもりでしたからね。どうぞ。一つは目に見える範囲の異能力者を一箇所に集める結晶体、もう一つは触れた異能力者同士の異能力を混合、異能力が一つになり得意点が生まれる。太宰君の異能を手に入れても、あなたが本当に求めるもの、失われた記憶は戻りませんよ。失われた行間は僕が埋めて差し上げます。それが死です。何か思い出しませんか。そうです、あの時あなたは死んだ。そしてあなたの異能を受け継いだのは、死体から分離したあなた自身の異能だったのです。死の事実を忘れ、自分を治める部屋を自ら管理する収集品、それが今のあなた。君は欲張りだな、太宰。この霧の中でなぜ僕の異能が分離しないのか考えたことはなかったのですか。僕は罪、僕は罰、知ってるかい。罪と罰は仲良しなんだ。あなたは全てを知っているようでいて、その実何も知らない。もはやこの霧の拡散は止まらず、この星は死の果実デッドアップルとなる。ささやかながら僕からのプレゼントです。そう、異能を集める結晶のかけら、これであなたが得意点だ。罪と罰にまみれたこの世界を終わらせるためには、やはりあの本が必要ですね。この街に眠る白紙の文学書が。